こんにちは、レイムです。おっす、マリサだぜ。いいこといっぱいあったかな？青子です。やばいよやばいよ。どうした？ 2022年11月以降、買えなくなるバイクがあるんですよね。で、中古車市場では生産終了バイクには大集中、人気爆発で価格高騰、希少価で割増で特別で特上な。落ち着け、レイム。要は、新型モデル以外の生産継続モデルは、新規制に適合しないと2022年11月以降生産できない、って話だな。じゃ、生産できなくなるから、買えなくなるってことですか？そうだ。じゃ、今後のために、生産終了しそうなモデルを教えてくださいよ。なんで？今乗ってるバイクが高値で売れちゃうかもしれないでしょ。それもあるな。手放すか残すかは置いといて、バイク業界の状況を知っておくのは、役に立つと思う。それに、今後より規制値が厳しくなる。裏返せば、今の規制前モデルが一番脂が乗ったバイクってことになる。迷ってるなら、今が買い時だぜ。ラリーちゃんは、どちらかな？手放す気か？それでは、青月電子台、今回もスタートです。では、ゆっくりしていってね。今回の流れはこんな感じだ。生産終了なら高値売却も期待。排ガス規制で市場激変な14台。新規制未対応モデルまとめ。126cc、400cc 編、401cc 以上編、です。じゃ、はじめご。126cc、400cc 編。1、ホンダ CBR に 150RR。いきなり人気モデルじゃないですか。2016年の発表時は、見た目に仕様に大騒ぎだったのに、生産終了ネタに取り上げることになるなんて。RR シリーズでは、この後で紹介する 600WR と共に新規制未対応モデルだ。2020年のマイチェンで馬力とトルクがアップしてるし、かなり攻めた仕様だから、規制対応できるのかな？据え置きか順の2択だな。600WR に比べて 250WR は設計が新しい、絶対対応してくるだろう。でも、当然手を加えれば価格はアップするだろう。川崎では、ZX6R が3万円アップ、規制対応した Z900RS は4万アップだが、川崎ケア付きなので、結果は価格据え置きだな。250WR 買うなら今ってことですか？そうだ。ちなみに、東南アジアモデルはユーロ5対応しておらず、継続販売中だ。なんで？国によって排ガス対応の考え方は違うからな。東南アジア圏は規制が緩いから、継続販売できるってわけ。ずるい。もし規制対応で価格アップなら、その分の付加価値をつけてほしいですね。クイックシフター、クルコンとか。無茶言うな。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンは水冷並列直列2気筒 249cc、最高出力は41馬力1万 3000rpm、最大トルクは 2.5kgfm1 万 1000rpm、シート高は 790mm、重量は 168kg、車両サイズは 2065-725-1095だな。ガソリン仕様はレギュラーガソリンで燃費は 27.1kg、ガソリンタンク容量は14リットル、航続距離は 379.4km。新車価格は 82.17 万円だ。グバイクの中古車価格帯は、44万9000円220万円で309台だな。うわ、もう高騰しているじゃないですか。心配無用だ。この価格は MC22、ファイヤーブレードだ。現行型の価格は安定しているぜ。2、川崎、忍者 GX25R。復活した途端にこの仕打ちですか？欧州って厳しいな。2021モデルとして発売された ZX25R は、バリオス以来 250cc4 気筒モデルだ。スタイルに性能、そして誰もが諦めていた254気筒サウンド。何をとっても火の打ちどころがない。自前でワンメイクレースを主催するぐらい、気合の入ったモデルだぜ。故に生産終了になったらえらいこっちゃですね。もともと、欧州と欧米では発売されておらず、アジア圏スペシャルモデルだ。CBR250WR と似た状況ですね。でも、ZX25R は発表時期が新しいから、ユーロ5相当を想定されてるって話だけどな。その証拠に、インドネシア版はユーロ4相当50馬力だけど、国内仕様は5馬力ダウンの45馬力だ。この馬力の差が、新規制を見越した対応ってことですか？そう。買うなら今だな。そして売るのは我慢だ。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンは水冷並列直列4気筒 249cc、最高出力は45馬力1万 5500rpm、最大トルクは 2.1kgfm1 万 3000rpm、シート高は 785mm、重量は 183kg、車両サイズは 1980-750-1110 だな。ガソリン仕様はレギュラーで燃費は 24kgWMTC、ガソリンタンク容量は15リットル、航続距離は 360km。新車価格は 84.7 万円だ。グバイクの中古車価格帯は、70万1700円104万5000円で84台だな。中古なのに新車価格を上回る車両がちらほらありますね。市場は敏感だからな。動くときは躊躇なしだ。3、川崎、ベルシス X に150ツアラー。
250cc の希少車が続きますね。ベルシス X250 ツアラーは、忍者250のパラツインエンジンを搭載したマルチパーパスモデルだ。2017年に登場して5年が経過したが、その間はカラーチェンジのみでエンジンスペックは一度も変更なし。それって、販売終了の布石じゃないですか。でも、あるの都内のでは大違いなサイドパニアや、エンジンガードの装備など、使い勝手が改善されてるぜ。エンジンも ZX25R のようにカリカリチューンじゃないし、新規性対応は技術的に問題ないと思うけどな。それに、同エンジンの排気量アップ版を搭載する忍者400は、すでに新規性対応済みだし。対応は人気次第ってところですか。アジア市場次第だろうな。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンは水冷並列直列2気筒 248cc、最高出力は33馬力 11500rpm、最大トルクは 2.1kgfm10000rpm。シート高は 815mm、重量は 183kg。車両サイズは2179、140、1390だな。ガソリン仕様はレギュラーガソリンで燃費は 24.8kg、ガソリンタンク容量は17リットル。航続距離は 421.6km だ。新車価格は 72.6 万円。グバイクの中古車価格帯は、38万4800円72万6000円で36台だな。全部乗せで、兄貴の優しさ満載のモデルですから、まだまだ現役でお願いします。4、川崎、KLX230S。希少なオフモデルもですか。2019年に発売された KLX230 を 55mm ローダウンしたのが KLX230S だ。2022年モデルではカラーリングとイメチェンで、主要装備や空冷短気筒のエンジンスペック変更はない。車高が低くなって、オフロードに乗ってみたいライダーの敷居を下げてくれたってことは大変嬉しいのですが、規制未対応で生産終了したら意味がないっすよ。オフ界では歴史と実績のある KLX シリーズだ。CRF の良きライバルとして継続してほしいよな。ベルシスはインドネシア生産で、現地モデルのスペックはそのままだ。新規制未対応で国内販売は終了するけど、アジアモデルとして生き残るって流れですか。お、分かってきたな。オフ乗りとしては、ぜひ新規制対応してほしい一台だ。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンは空冷短気筒 232cc、最高出力は19馬力 7600rpm、最大トルクは 1.9kgfm6100rpm。シート高は 830mm、重量は 136kg。車両サイズは2080、835、1110だな。ガソリン仕様はレギュラーガソリンで燃費は 33.4kg、ガソリンタンク容量は 7.4リットル、航続距離は 247.16km。新車価格は 50.6 万円だ。グバイクの中古車価格帯は48万円で1台だな。玉数が少ないですね。オフ車自体が下火だからな。でもそれが狙い目ってことだ。5、ヤマハ、マジェスティース。売れ筋スクーターも見たようですか。2015年に登場したマジェステース。その名前に反して、今はスポーツ系スクーターなモデルだ。スペシャルエディションや、ヤマハ発動記録10周年記念カラーが記憶に新しいですね。250クラスのユーティリティ性と、155クラスのコンパクトを合わせ持つモデルで、このクラスでは唯一のステップフロアモデル、デザインも普通でゲタバイクにはぴったり1台だ。とりあえずビール的な選択肢が消えたら、選ぶ側としては困りますよね。後釜で、よく似た仕様の X フォースが発表されたし、終了しても需要的には心配ないけどな。とりあえずでバイクを買う人には、あの形は、やっぱり買うならこっちですね。という感じで、中古市場で引っ張りだこ。在庫が減れば価格アップって流れだな。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンは水冷短気筒 155cc、最高出力は15馬力 7500rpm、最大トルクは 1.4kgfm6000rpm。シート高は 795mm、重量は 145kg。車両サイズは2030、715、1115だな。ガソリン仕様はレギュラーガソリンで燃費は 37.5kg、ガソリンタンク容量は 7.4リットル。航続距離は 277.5km。新車価格は 37.95 万円だ。グバイクの中古車価格帯は、11万3900円155万円で206台だな。在庫たっぷり。庶民の足な証拠。NMAX やトリステなど、種類豊富なヤマハだけど、特徴がないのが特徴なモデルは、やっぱり残してほしいね。灯油を買いに行くのが不便になるからな。6、鈴木、GSX250R、ABS。ライダーに優しい鈴木の SS も、250ccSS がフルスペック競争を繰り広げる中、元 GP イメージを乗っけて登場したのが GSX250R だ。GSX-R 風の単眼ライトスタイルにエクスターカラー、雰囲気は最高にかっこよいのに、まだ見たようですか。俺たちの鈴木は、近年の売上不調を深刻に捉えてて、他社よりも大規模に対策を進めている雰囲気だ。この後に紹介するが、あのフラグシップも生産終了の噂が出るぐらいだしな。救いは、GSX250R 生産国の中国はユーロ4継続らしく、国内導入のみ終了って話だぜ。250cc の SS の主要市場はアジア圏だから、完全生産終了はなしですね。とりあえず一安心。250cc の主要 SS といえば、残るはヤマハの YZF-R25 ですけど、どうですか？安心してくれ。R25 は新規制対応済みだ。
新規性に対するヤマハの動きは、他社と違うみたいですね。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンは水冷並列直列2気筒 248cc、最高出力は24馬力 8000rpm、最大トルクは 2.2kg FM6500rpm。シート高は 790mm、重量は 181kg。車両サイズは 2085-740-1110だな。ガソリン仕様はレギュラーガソリンで燃費は 32.5kg、ガソリンタンク容量は15リットル、航続距離は 487.5km。新車価格は 56.98 万円だ。グバイクの中古車価格帯は、22万6200円96万1000円で281台だな。この台数なら、まだまだ余裕ですね。果たしてそうかな。7、鈴木、ジクサーに150、SF に150。新型エンジン投入のジクサーまでも2020年に国内販売開始のジクサー250は、新開発のユレエンジンを搭載したモデルだな。フルカウル版の SF250 も国内導入されていて、これからの展開に期待していたモデルなんですけど、ブランドイメージを牽引するモデルが軒並み新規性未対応だなんて、大丈夫なんすか、鈴木は。数値で見たら、鈴木の二輪売上額は四輪の約 7% だ。様々な要素から判断した結果、この対応ってわけだ。現実は厳しいですね。レース界からも撤退発表済みだ。調整されたリソースがどのように割り振られるのかに注目だな。幸い、ジクサーはインドの BS6 ユーロ5相当に対応済みなので、ユレイの歴史は途切れないぜ。新規性対応は可能だと思うが、実際はどうなるか不明だぜ。行くまでの新車発表は一体どうなることやら。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンはユレイ単気筒 249cc、最高出力は26馬力 9000rpm、最大トルクは 2.2kg FM7300rpm。シート高は 800mm、重量は 154kg。車両サイズは 2018-5035だな。ガソリン仕様はレギュラーガソリンで燃費は 37.7kg、ガソリンタンク容量は12リットル。航続距離は 452.4km。新車価格は 44.88 万円だ。グバイクの中古車価格帯は、28万6200円46万5000円で36台だな。導入して約2年で玉数は少ないですが、今の価格なら買いですね。8、鈴木、V ストロームに 150ABS。なんと V ストもまだ未対応。V ストローム250は、2017年に登場した元速千葉市スタイルのアドベンチャーツアラーだ。乗車姿勢はアップライトで優しく、大容量タンクで長距離走行可能。初心者やリターンライダーが最初に相棒候補に挙げる人気のモデルだぜ。エンジンは GSX250R と同型で、新規性対応は可能なんですよね。だと思うが、先に説明した通り、鈴木の 250cc は今のところ全部規制未対応だ。売るバイクがない。救いは、海外モデルとして発表された V ストローム SX だ。国内導入の噂もあるが、まだ未発表だ。取り巻く状況は他の鈴木モデルと同じだが、V ストの人気はぶっちぎりだ。争奪戦が始まれば店頭在庫も一気に減少。玉数豊富な中古も一気に減少、価格高騰する可能性もある。鈴木は今ある素材から派生車作るのが上手い会社だ。ユレイを活かして作られた SX の導入を願うぜ。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンは水冷並列直列2気筒 248cc、最高出力は24馬力 8000rpm、最大トルクは 2.2kg FM6500rpm。シート高は 800mm、重量は 189kg。車両サイズは2005-880-1295だな。ガソリン仕様はレギュラーガソリンで燃費は 31.6kg、ガソリンタンク容量は17リットル。航続距離は 537.2km。新車価格は 61.38 万円だ。グバイクの中古車価格帯は、39万6200円69万9900円で204台だな。ユレエンジンモデルが売れて、鈴木の業績が V 字回復することを願っています。400cc 以上編。9、ホンダ CBR600WR。噂は本当になるのでしょうか？ CBR1-0RRR は、満を持たしてのフルチェーン登場だが、600WR は17年間キープコンセプトで作られてきたモデルで、熟成に熟成を重ね、時代が作り上げた奇跡の一台だ。2020年モデルは電スロに IMU、クイックシフター装備、電動化対応にフルパワー化でこれ以上ない仕様だ。しかし、600cc はその市場自体が縮小し販売数も減少。なんで？世界的不景気や競争激化、レースレギュレーション変更、欧州の免許制度変更による需要減少だな。すでに欧州では 600WR はカタログ落ちしてるぜ。アメリカは大排気量体質だし、東南アジアには高すぎる。で、唯一の需要がある日本向けが最後の花道って話だ。でもさ、ライバルのヤマハは R7 の投入、R9 の登場、R1 の改良が予想されてるよね。SS に注力する勢いがすごいですよ。この差は何？会社の体質かな。歴史に残る名車が生産終了する分、次世代モデルでホンダらしさを爆発させてほしいぜ。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンは水冷並列直列4気筒 599cc、最高出力は121馬力1万 4000rpm、最大トルクは 6.5kg FM1万 1500rpm。シート高は 820mm、重量は 194kg。車両サイズは 2030-685-1140だな。
ガソリン使用はハイオクガソリンで燃費は 17.3 キロ、ガソリンタンク容量は18リットル、航続距離は 311.4 キロ。新車価格は 160.6 万円だ。グバイクの中古車価格帯は、49万5千円220万円で86台だな。新型モデルの中古は全国で数台ですね。新車もほぼ出回ってません。見つけたら即買いモデルです。10、川崎、忍者 GX、6R、KTR エディション。やっぱり川崎もですか。初代モデルは1996年に発売されたモデルで、今は亡き ZX9R の弟分として登場したぜ。初代から無装備で、100馬力だった馬力は今では132馬力までアップ。デザインは各世代の忍者顔に整えられながら、25年間続いたモデルだ。排気量はちょい盛りの 636cc、電子制御や支援装備は2019年モデルでしっかり装備されたぜ。悔しいけど、スペック的には CBR600WR より一歩抜き出てます。で、CBR と同じく欧州ではすでに販売終了。同じ理由で共に幕引きの可能性が大きいですね。でも、600WR の穴を 6R がいただく戦略とか計画されてたり。現行モデルの基本設計は2009年モデルから変わってない。新規制対応は簡単にできないって話だ。Z900 のエンジンで 9R 復活、ミドル市場横取り。今後の市場展開を考えたら、600cc よりアジア圏を視野に入れた 4R 発売の方が硬いな。男には潔さも必要だぜ。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンは水冷並列直列4気筒 636cc、最高出力は126馬力1万 3500rpm、最大トルクは 7.1kg、FM1 万 1000rpm、シート高は 830mm、重量は 197kg。車両サイズは2025-710-1100だな。ガソリン使用はハイオクガソリンで燃費は 18.3 キロ、ガソリンタンク容量は17リットル、航続距離は 311.1 キロ。新車価格は 140.8 万円だ。グバイクの中古車価格帯は49万8000円149万4900円で98台だな。120馬力オーバーのミドル SS がレアになる前に体験しておきたいな。11、川崎 Z1000。川崎の隠し玉バイクですね。ユーロ4対応時は Z1100 と忍者1000派セットで排ガス対応されたけど、新規制では忍者1000が先行対応で、Z1000 は未だ未対応で取り残されている。生産終了なら、もう隠れる必要はなくなるね。なんか冷たいな。Z1000 は、ZX9R をベースに開発された元祖ストファイモデルだ。141馬力で 11.3kg/FM の怪物スペックを制御するのは、なんとアシスト&スリッパーと ABS のみ。そして 118.8 万円という価格。これは潔くてよし。安くて速くてかっこいい。あのバイクと同じ名前なのに、人気が出ないのが不思議なモデルだ。欧州や欧米では、すでに販売終了しており、2022年モデルはカラー変更のみで仕様に変更はない。エンジンは2010年モデルから大きく変わっておらず、後付け対応もここまで、って状態らしい。このまま販売終了し Z シリーズの頂点を H2 に譲るか、忍者1000をベースに申請するか、400cc の充実を図るため、サクリファイスされるか。熊が楽しみですね。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンは水冷並列直列4気筒 1043cc、最高出力は141馬力1万 rpm、最大トルクは 11.3kg、FM7300rpm。シート高は 815mm、重量は 221kg。車両サイズは2050-790-1055だな。ガソリン使用はハイオクガソリンで燃費は 17.5 キロ、ガソリンタンク容量は17リットル、航続距離は 297.5 キロ。新車価格は 118.8 万円だ。グバイクの中古車価格帯は41万4100円440万円で142台だな。まだ中古市場は落ち着いている。買うなら今だぜ。12、ヤマハ、ボルト R スペック ABS。国内唯一の空冷アメリカンも、質実剛健なスタイル 2V 型エンジン、同ジャンルのレベル人気が気になるが、我が道を歩んできたのが、ボルト R スペックだ。その道もここで終わるんですか？まだ確定ではないが、その雰囲気は感じてる。欧州ラインナップからは消滅、2014年モデルから整理され始めたバリエーション。このままなら終了だろうな。エンジンにこだわったモデルだし、MT のエンジンで規制対応、なんてことはないだろうしね。FJR や SR のようにファイナルエディションが設定されて生産終了。って感じか。ホンダのレベルシリーズは大人気で、バガーやツアースタイルが予想されてるんですよね。エンジンへのこだわりより、全体パッケージで提案したレベルの勝利、ってことかな。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンは空冷 V 型2気筒 941cc、最高出力は54馬力 5500rpm、最大トルクは 8.2kg、FM3000rpm。シート高は 690mm、重量は 252kg。車両サイズは2290-830-1120だな。ガソリン使用はレギュラーガソリンで燃費は 21.2kg、ガソリンタンク容量は13リットル、航続距離は 275.6km。新車価格は 104.5 万円だ。グバイクの中古車価格帯は、64万5000円102万8000円で56台だな。2015年のボルト C 型は、パッと見ミスポスタですね。安心の国産空冷 V ツインは消えてほしくないな。13、ヤマハ、ナイケン GT。ヤマハの裏番長も、
終了なの？内見は2018年に登場した、極地戦闘用兵器のモビルアーマーだ。LMW リーニング、マルチ、ホイールでしょ。見た目のインパクトとは裏腹に、サイズは意外とコンパクトなんですよね。GT は大型スクリーンやクラブバーなどのツアラー装備が追加されたモデルだな。心臓部は先代の MT-09 搭載の3気筒エンジンだ。MT-09 が新規制対応済みなので、素直に考えればこのエンジンを乗せてマイチェンって流れだろう。ヤマハの肝入り三輪プロジェクトだから、排ガス規制で終了って可能性は少ないってことですね。ホンダなら躊躇なく終わらせて、サクッと復活させそうだけど。なんだ、F1 話か？ここではしないぞ。他社も三輪モデルの開発や小モデル出展している。先駆者の誇りと維持で、継続販売してほしい。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンは水冷並列直列3気筒 845cc、最高出力は116馬力 10,000rpm、最大トルクは 8.9kg/FM8500rpm、シート高は 835mm、重量は 267kg、車両サイズは2150-885-1425だな。ガソリン仕様はハイオクガソリンで燃費は 18.1kg、ガソリンタンク容量は18リットル、航続距離は 325.8km、新車価格は198万円だ。グバイクの中古車価格帯は、119万8000円173万8000円で7台だな。もし生産終了したら、絶対殿堂入りモデルですね。ヤマハコミュニケーションプラザに飾られるのは、まだまだ先であってほしいぜ。14、鈴木、GSX-R1000R。鈴木はここまで危機的状態なんですか？ GSX-R1000R は、ご存知鈴木の SS 最高本モデルだ。レースの歴史を受け継いできた名機系5エンジンは熟成を重ね、多くの車種に派生展開されているぜ。だけど、今年でMotoGP、世界耐久選手権から撤退。世界的な景気後退への対策としてレース活動終了、新規制への対応発表保有。ギリギリまで検討し、徹底した対策で進める鈴木の姿勢が報われることを願ってる。もし、スポーツモデルのフラグシップが生産終了となれば、中古車市場はかなり荒れると思うぜ。現行モデルのエンジンはMotoGP技術を投入しまくった中身も見た目もレース直系モデルですからね。その答えは、すべて10月末だ。で、スペック的にはどんな感じなの？エンジンは水冷並列直列4気筒 999cc、最高出力は197馬力 10,3200rpm、最大トルクは 11.9kg/FM10800rpm、シート高は 825mm、重量は 203kg、車両サイズは2075-700-5145だな。ガソリン仕様はハイオクガソリンで燃費は 16.6kg、ガソリンタンク容量は16リットル、航続距離は 265.6km、新車価格は215.6万円だ。グバイクの中古車価格帯は、59万9000円248万円で121台だな。今なら計1から L7 まで中古がありますね。これを機に、1台鈴木はいかがですか？じゃ、これで今回紹介するバイクは以上だぜ。お次は、規制対応済みモデルとまとめです。まとめ。それじゃ最後に、新規制対応確実で紹介しなかったモデルをまとめておきます。今回紹介したモデルたちは、中古市場価格もじりじりアップしてきてますね。そうなんですよ。すでに定価以上になっているモデルもありましたしね。ちなみに、次の排ガス規制はどんな感じですか？ユーロ6だな。ツースト、キャブがほぼ全滅したユーロ3以上の規制強化って話だ。それは大変。性能を維持しつつ対策を実施するにはコストがかかる。バイクは欲しいけど、日々の生活に備えて趣味に大枚をはたくわけにもいかない。じゃあ、新型バイクニュースでも見て、気分転換しますか。お、鈴木の話だなそれじゃ。では、今回はこの辺で。それでは、See you!